駅南口徒歩1分にあります中華料理若さんに来ています。中華料理若の店長の斉藤のぶるです。よろしくお願いします。麺は松戸の佐藤製麺さんから取り寄せています。細麺でコシのある、喉越しのいい麺を使っております。スープは、鶏の胴ガラと豚のげんこつを使ってあっさりめのスープを使っております。当店の餃子は皮も特注で作っており、もちもち感のある大きな餃子です。おすすめの高菜かけラーメン到着したんでいただきます。熱々ですよこれ。スープもすっきりしてて美味しそう。スープがすっきりとした塩味のスープですごいこうさっぱりします。そして麺なんですけど、細麺のストレート麺で、これがまたねすっきりしたスープに合ってます。高菜も、まあ、塩味ですごい塩のスープとよく合ってます。そして野菜がねすごいシャキシャキで美味しい。いやこのラーメンね、もう野菜も麺もボリュームがすごいので結構食べ応えありますよ。餃子もちょっとおすすめということでいっちゃいます。いや、この大きいですよ餃子。うまい。あんがもうぎっしり詰まってて美味しいです。餃子ごちそうさまでした。高菜あんかけラーメン非常に美味しかったです。これね、高菜とラーメン合うのかなと思ったんですけど、食べ進めていくうちにあのラーメンのしょっぱさと高菜のしょっぱさこれ違うんで、これがうまいこと組み合わさってね、食べていくうちにどんどん癖になってきました。中華料理若、ぜひお越しください。